ウクライナ東部ルハンシク州にいるプーチン直属隠密部隊ワグネルのアジトを攻撃し、ロシア軍側が大きな損傷を出したという情報を入手したよ。今回は少なくとも 50% は喪失していると見られ、軍事会社ワグネルの斬首作戦が決行されたらしいな。ワグネルに打撃を与えることはウクライナにとって大きな優位性を得ることになるからね。厄介な存在は野放しにしないでしっかりと叩けるときに叩いておかないと。さて今回は、カラス軍東部ルハンシク州のワグネル拠点が大規模な破壊にあったことについて、詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。時は2022年12月11日、ウクライナ東部ルハンシク州のハイダイ知事が、同州カディフにあるロシアの民間軍事会社ワグネルが拠点としているホテルをウクライナ軍が襲撃し、ロシア軍側が大きな損失を被ったことを発表したとして、イギリスの BBC ニュースが大々的に報じていたよ。ハイダイ知事の発表内容によると、標的となったホテルは東部戦線に戦闘部隊を送り込んでいるワグネルが本部として使用していたらしく、襲撃した時にどれほどの戦闘員が在駐していたかは不明だけど、同知事はホテル内にいた人員の半数は戦死していると見られると語っているね。この襲撃事件に関してはロシア側もウクライナ側からも正式な発表はされておらず、現時点ではハイダイ知事からの情報のみであるため、その真偽は定かでないが、少なくともワグネル創始者のエフゲニー・プリゴジンは現場のホテルには不在であったことが確認されているぜ。東部戦線の激戦区域となっているドネツク州のバフムートで、ウクライナ領内で唯一攻勢に出ているロシア軍部隊が正規軍ではなく、このワグネルの戦闘部隊だと言われているんだけど、今回の攻撃で本部機能に大きな損害を出したとすれば、バフムートの戦況に大きな影響が出る可能性があると見積もられるよ。ロシア軍のウクライナ侵攻開始以降、何かと話題に上がるワグネルとは、ウラジーミル・プーチンの事実上の私兵とも呼ばれている民間軍事会社 PMC のことを指し、ロシアの民間軍事会社としては先駆け的存在かつ最大の準軍事組織だね。ロシア政府が公式には存在を認めているわけではないけど、プーチン大統領と懇意な関係にあるオリガルヒとして有名なプリゴジン氏が創始者であるとされているよ。でも、彼自身はワグネル創始者であることを2022年9月までは否定し続けていたんだ。この組織の活動はロシアの国益や対外政策のために動いていることが多く、戦闘員の訓練などはロシア国防省の施設で訓練を受けていることから、西側諸国ではワグネルはロシア国防省、あるいはロシア軍の諜報機関である、ロシア連邦軍参謀本部情報総局 GRU の独立部隊的な存在という見方を示しているみたい。現在ワグネルの社員は5000人規模とされており、そのうちの2000人が戦闘員で構成され、その母体はロシア連邦軍及び警察出身者などをはじめとして、チェチェンやイングーシなどのロシア連邦に所属する国の新ロシア派元民兵やセルビア義勇親衛隊の退役兵のなどのほか、ネオナチや元囚人及び元テロリスト工作員なども所属していると言われているよ。武闘派の過激集団って感じだよね。このワグネルの方針は特定のイデオロギーに基づいているわけではないんだけど、ネオナチや極右の過激派と強く結びついていると囁かれており、ウクライナをネオナチと決めつけて侵略の大義名分としている、プーチン大統領がワグネルを重用している矛盾を指摘する声が多数上がっているみたい。ワグネルとネオナチの関係が根強いとする根拠の一つに、戦闘部隊の指揮官であるドミトリー・ウトキン元中佐の、スペツナズロシア連邦軍参謀本部情報総局特殊部隊時代のコールサインがワグネルであったことで、この由来は英語読みでワーグナーとして有名なドイツの作曲家ワグネルをウトキン氏が好んで聴いていたからとされており、しかもワグネルをアドルフ・ヒトラーも好んでいたためということが挙げられているよ。実はワグネルがウクライナに投入されたのは今回が初めてではなく、2013年に起こったドンバス地方の内戦の際にも、当時はロシア連邦の正規軍を介入させたくなかったプーチン大統領が、正体不明の軍事組織としてドンバス地方の新ロシア派武装勢力を支援するために送り込んでいたぜ。その他に、2011年から現在も続いているシリア内戦においても、
ロシア連邦正規軍が介入する以前から派遣されていることが明白になっており、これらの活動に関してはロシア連邦軍参謀本部情報総局 GRU の支援を受けていると推測されているな。加えて、最近では軍事クーデターによって暫定政権が樹立したアフリカのマリ共和国にも、暫定政権を支援するためにワグネルを送り込んでいて、マリ政府とロシア政府はそのことを否定かつ隠匿しており、西側諸国からはロシアがワグネルを送り込んで暫定軍事政権を支援していると非難しているね。ウクライナ侵略におけるワグネルには、シリアなどで戦闘経験を積んだ傭兵を集めていたが、ウクライナ軍の反転攻勢が強まるにつれて損害が大きくなり始めたため、旧ソ連構成国などで警備員募集などと装って求人を実施したほか、ロシア国内の刑務所において囚人に恩赦と報酬を与えると虚偽の約束をして、戦闘員に仕立てるなどして8000人以上の戦闘員を投入したと言われており、イギリスの調査報道機関ベリングキャットが報じるところによると、そのうちの3000人がすでに戦死したと記されていたみたい。実はウクライナ領内においてワグネルの拠点が攻撃されたのは12月が初めてではなく、8月にもルハンシク州セベロドネツク市内に設置されていた拠点も破壊されたことがあり、この際にはプリゴジン氏が直前に訪れていたことから、その時に死亡したという説が報じられたんだけど、後日生存が確認されていたんだ。2023年1月を迎えてもなおワグネルが攻勢をかけているドネツク州バフムートでは、ロシア軍が新年早々から首都キーウを砲撃し、じりじりと市内に迫っていると報じられているんだけど、12月の拠点壊滅がどのように影響を及ぼすかは不透明となっているよ。仮にワグネルがバフムートを制圧できたとしても、周辺地域はウクライナ軍によって奪還されているため補給路を断たれて孤立する可能性が高く、無鉄砲にバフムートを制圧しようとしているワグネルの作戦に疑問が深まっていたな。また、ドネツク州南部に位置し、ロシア軍の占領下となっているザポリージャ州のメリトポリに対して、ウクライナ軍の攻撃が激化していたことも伝えられていて、同州にロシア政府が設置した行政府を統括しているエフゲニー・バリツキー氏が、メリトポリがウクライナ軍の高機動ロケット砲システムハイマースでミサイル攻撃を受けたことを、メッセージアプリテレグラムに投稿しているぜ。ロシア国営のタス通信によると、12月10日にメリトポリ在中のロシア軍基地において大きな爆発があり、一部の情報ではロシア軍兵士など200人以上が死傷したとも伝えられていて、バリツキー氏によるテレグラムへのメッセージを裏付けるような形となったね。ウクライナは厳冬期に入り、これまでぬかるみ地となっていた地面が凍結したことによって戦車などの行動が可能になったため、西側諸国の軍事界隈においてウクライナ、ロシア両軍ともに活動が活発になると予想しており、多くの軍事専門家がウクライナ軍の次の攻撃目標は東部戦線ではなく、中南部ザポリージャ州メリトポリになるだろうと予想する声が高まっていたんだ。その理由の一つに、もともと親ロシア派勢力が拠点としていた東部ドンバスでは地域住民の協力を得ることが難しく、その奪還が容易でないことに比べると、ザポリージャ州やヘルソン州には親ロシア派勢力が圧倒的に少なく、奪還作戦に地元住民によるパルチザンの協力が得られやすくなっていることが大きいみたい。また、メリトポリを奪還することによって、ドンバス地方やロシア西部とヘルソン州をつなぐ補給路を遮断することにもつながり、それがウクライナの悲願でもあるクリミア半島奪還を有利に展開することが可能となる見方も強まっているね。つまりクリミア半島への陸路による補給を断つことを引き金に、補給路はケルチ海峡でロシア本土を結ぶクリミア大橋のみとなり、アゾフ海沿岸からハイマースなどで橋を通行不能にすることも簡単にできるため、クリミア半島を直接攻撃しなくても、ウクライナ軍の損失を最小限に抑えられ、まさに戦わずしてかつ兵糧攻めによる奪還も可能になるんだ。侵略を開始して10ヶ月も過ぎ、地上戦に活路を見出すことができないプーチン大統領は、ウクライナ全土への民間インフラ施設攻撃しか打ち手がないと予測され、西側諸国ではウクライナ軍の本格的な反攻が強まれば、再びロシア軍の敗退が続くという見方が広がっているね。
それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。